今回の動画では近日中に実装されるのではないかとされているメインストーリー7章苦難のゆりかごザ・バース・オブ・トラジェディ、そして同時期に実装されるオペレーターや専用コーデ、イベントなどを紹介していきます。まずはメインストーリー7章苦難のゆりかごザ・バース・オブ・トラジェディのストーリーから紹介。7章の時間軸は6章の続きとなるロンメイへとチェルノボーグが接近しているということから始まります。このままではチェルノボーグは32時間後にロンメンに衝突し大損害が発生するため、ロンメン側としてはこの事態を何とかして免れなければいけません。ですが、6章でも語られていた通りチェルノボーグはウルサスの領土であるという信号を発しています。つまり、ロンメンがこのチェルノボーグに対して迎撃を行うのであれば、ウルサスへの宣戦布告となってしまい、国同士の戦争へと発展しかねません。つまり、ロンメンとしては、チェルノボーグを迎撃しようがないというわけです。そこで、この事態に手を挙げたのがロドスです。ロドスは、ロンメンとは協力関係ではあるものの、所属している国家はなく、国家間への戦争へと発展することはありません。また、数で押し切る国家の軍隊と比べて、ロドスは少数エリートで構成されているため、隠密性に優れており、不要な犠牲を払う必要がないというメリットがあります。そこでロドスは、チェルノボーグに対しての潜入作戦を決行。チェルノボーグの侵攻を阻止するために、コントロールタワーの制圧と、レユニオンとタルラの無力化を実行するというのが、7章のストーリーとなります。6章に続いて7章も非常に大きく展開が動く内容となっているため、メインストーリーを追いかけている方は、ぜひとも見ておくことをお勧めします。また、闇夜に生きるともかなり直接的に関わっている部分があるため、ある意味では予習が必要な内容にはなっています。実装されるステージ数は、これまでのメインストーリーでは最も多い23ステージとなります。そのうちのストーリーのみのステージが4、チュートリアルステージが1となっているので、18ステージがプレイヤーが実際に攻略しなければいけないステージとなります。教習は S ステージは教習がないので16ステージとなります。なお、7章では分岐は存在しないため、必ずこのステージ全てをクリアしなければいけません。そして今回も高難易度コンテンツである基地作戦のステージは4つ用意されています。クリア報酬もこれまでと同じく石1個となっているので今回も腕試しコンテンツという位置づけとなっています。おそらくは7章実装1週間後に実装されることとなるでしょう。そして肝心の素材ドロップについてですが、上記の素材のドロップ率がそれぞれのステージにおいてこれまでの通常ステージよりも高くなっています。ただ、イベントステージのように劇的に変わるというわけではなく、また各種上級素材はドロップしないので必須レベルというわけではありません。あくまでも各種素材を単体で見ればやや効率が良くなるという程度となっています。そのため7章をクリアできないからといって大きな差が開くということはありません。続いて7章で登場するボスや一部敵について紹介。7章ではいよいよパトリオットの部隊と戦うこととなります。パトリオットの部隊はこれまでの烏合の衆だったレユニオン構成員とは異なり、パトリオットを頂点とした規律の取れた部隊となっています。いわば国家の軍隊に近い形式をとっており、ロドスとしては初めての規律の取れた敵を相手にすることとなります。つまり相手が様々な方法を用いて連携をしてくるということです。新たな敵である遊撃隊伝令兵が良い例で、伝令兵がステージにいる間は敵ユニットは戦術命令を獲得し、さらに攻撃力と防御力が上昇します。また、戦術命令による効果は受けた敵ユニットによって変化し、遊撃隊狙撃兵であれば攻撃時に同時に2体のオペレーターに対して攻撃を行ってきます。その他にも攻撃速度や移動速度が上昇したりと、割と侮れないほどにはステータスが上昇するので、伝令兵の撃破は最優先事項となります。そして厄介な敵がこの遊撃隊守衛です。
オペレーターの攻撃を自身に引き寄せる能力があります。攻撃を吸い寄せるというだけなのであればいいのですが、問題は、これまでの敵と比べると凄まじく硬いということにあります。これまでの硬いとされてきた敵は、防御力か術耐性のどちらかが低くはなっていましたが、守衛はどちらにも耐性があり、生半可な攻撃ではダメージがほとんど通りません。なので、基本的には耐久戦となり、守衛を抱え込みながら他の雑魚を倒すというのが、基本的な流れとなっています。そして7章に登場するボスについてですが、7章のメインビジュアルからも大方予想はできるでしょう。レユニオンの中ではタルラに次ぐ強者とされるパトリオットが今回のボスとなります。パトリオットはこれまでのボスの中でもトップクラスの硬さを持つボスで、パトリオットがフィールドにいる際は常に自身と他の敵ユニットの能力を強化します。そしてパトリオットには3つの形態が存在しており、一つは出現時から1回倒されるまでの間の形態である合軍形態となります。合軍形態時は防御力と近接攻撃の火力が大幅に上昇するため、重装ですらパトリオットをブロックするということは非常に厳しくなっています。そのためこの合軍形態ではいかに遠距離からパトリオットの HP を削っていくかが重要となります。幸いこの形態のパトリオットは移動速度が遅いため、全く手が打てないということはありません。そして合軍形態を撃破した後は、復活形態へと移行します。復活形態中はパトリオットを攻撃することはできず、さらにパトリオットの周囲のオペレーターに対して防御力と術耐性を無視する攻撃を一定時間ごとに行ってきます。この状態中はこちらは一切手出しすることはできませんが、パトリオットも止まった状態となるため、ある意味で立て直しを図る時間となっているので、ハーフタイムと言えるかもしれません。もっともやり方次第では、この間も雑魚敵はどんどん詰めてはきますが。そしてこの復活形態終了後は、殲滅形態へと移行します。殲滅形態はパトリオットが防御を捨て攻撃に特化した形態となっており、通常攻撃で高台すらも攻撃が可能となります。そして復活形態にもあった周囲へのオペレーターに対してのダメージも顕在となっており、ブロックさえしなければダメージを受けることはない合軍形態と比べて火力はかなり高くなっています。さらに殲滅形態中は新たな特殊技である槍投げを行ってきます。この特殊攻撃は非常に攻撃範囲が広く、ダメージも2500を超えるため、多くの遠距離オペレーターは耐えることはできません。また、発動する頻度もかなり短く、20秒に1回槍を投げてくるため、戦闘時間が長引けば長引くほど自利品となってしまいます。なので、殲滅形態に関しては、いかに素早く殲滅することができるかが重要となります。では、この防御力も術耐性も体力も高いパトリオットをいかに素早く倒すのかということですが、一つはフルサスの子供たちでも使用した地雷です。地雷は起爆時に周囲の敵に対して2000の防御力と術耐性無視ダメージを与え、15秒間受けるダメージが 50% 上昇するデバフを付与します。そしてもう一つが、こちらも防御力と術耐性を無視するダメージを与えれば良いということです。つまり、ドクター、私はここに。アーミヤがパトリオットに対しての特攻オペレーターです。キメラは敵の防御力と術耐性を無視する上、かなりの火力を持ったスキルとなっています。スキル終了後はアーミヤは撤退してしまいますが、キメラで合軍形態のパトリオットを倒すことができれば、パトリオットも60秒間停止するため、殲滅形態で再度キメラを使用することも可能です。アーミヤに関してはパトリオット戦で必須というわけではありませんが、アーミヤがいるのといないのとでは難易度は大きく変わるので、ぜひとも育成しておくことをお勧めします。その他にも原石祭壇や猿数傭兵術師、猿数傭兵戦士などの様々な追加要素がありますが、長くなってしまうので割愛します。続いて同時期に実施されるであろう限定スカウト、クリメーションラストウィッシュについて解説。
今回の限定スカウトでは、向かって左からウィーディ、ダブル、エリジウムが実装され、エリジウムが星5、ウィーディが通常星6、ダブルが限定星6オペレーターとして実装されます。それでは一人ずつ大まかにスキルの内容を説明していきます。第3作戦小隊所属先方通信員のエリジウム、ただいま着任したよ。通信機越しじゃなくて直接話せたのは初めてだよね、ドクター。エリジウムは戦場においての重要な要素である通信を管理しているオペレーターで、エリジウム自身は自分は作戦においてはあまり重要ではないとは言ってはいますが、周囲からの評価は非常に高いオペレーターとなっています。非常にお調子者な人物であり、自分の履歴書に100年に一度のイケメンだと書こうとしたり、様々ないたずらをしようとはしますが、それゆえにムードメーカーでもあり、雰囲気があまり良くない部隊の和ませ役としても一役買っているとのこと。そのため実際の所属はマントラ小隊にはなっていますが、作戦時には様々な小隊を転々とはしているようです。僕は自分の判断にいつも自信を持ってるよ、ドクター。君の命令だと言うなら僕はそれを疑ったりしない。戦友とはそういうものでしょ。エリジウムは天人化と同じタイプの戦法となっており、非常に素早いコスト回復を売りにしたオペレーターとなっています。それに加え、狙撃オペレーターに対してのバフ効果も備えており、スキルには敵に対してデバフを付与する効果もあるため、天人化と比べるとより攻撃面のサポートが充実しています。一方で天人化の HP 自然回復のような防御面の能力はないため、打たれ弱くなっているという点には注意が必要です。とはいえ、非常に強力なコストブーストオペレーターではあるので、ぜひとも入手しておきたいオペレーターではあります。はじめまして。私はロドスのエンジニア部門所属のウィーディ。ドクターのことは前からよく聞いてるの。これからよろしくね。あ、握手なら手袋をしてるこの右手でお願い。ウィーディはロドスエンジニア部門出身のオペレーターで、セリフからもわかるように潔癖症な人物となっています。関係的にはクロージャの部下になる人物ではあるのですが、クロージャに対しても身の回りの整理や外見はきちんとしてほしいなどといった指摘を上下関係を無視して言ってくるため、クロージャも頭が上がらない様子。なお、ウィーディ自身はエーギル人ではあるのですが、スカジなどのような圧倒的な身体能力を持たないどころか、一般人よりも体力などは低いものとなっているようです。そのため、オペレーターになるには苦労したのだとか。体が弱い私でも、こうやって認めてくれてありがとう、ドクター。これからも、ロドスのために頑張るよ。ウィーディは、ショーや F イーターと同じ押し出し型の特殊オペレーターで、召喚物として相手を押し出すことができるウォーターポンプを配置することが可能です。ウォーターポンプの押し出す力はあまり強くはありませんが、どこでも配置することができ、また破壊されることもありません。そのため、形式としては無敵のやや押し出しの力が弱いオペレーターをもう一体配置できるのとほぼ同じ扱いとなります。そして、スキル3がかなり強力なものとなっており、攻撃を受けた敵は大きく押し出され、さらに移動距離に応じた防御力と実耐性無視のダメージを受けることとなります。そのダメージ量がかなり大きく、敵は1マス移動するごとに1200の固定ダメージを受けるため、敵は押し出された際に1マスにつき1200ダメージ、そして元の位置に戻ろうとした際にも1マスにつき1200ダメージ受けるため、相手が軽ければ軽いほど、移動速度が速ければ速いほど高いダメージを受けることになります。例を挙げるなら、幻想の掟で登場する配備がいい例で、スキルを用いることで配備のシールドに一切ダメージを与えずに倒すということも可能です。こういったかなり特殊な性能を持ったウィーディは特に高難易度においての活躍が目覚ましく、危機契約においては高レベルでの採用率が高めとなっています。近寄らせたくない敵というのは今後も出てくるので、こちらもエリジウムと同じく入手しておきたいオペレーターです。サルカズの傭兵 W よ。本当にお久しぶりね。って言ってもあんたが思う久しぶりとは意味が違うかもね。
でも別にいいわ。今のあんたは私が探してたあんたじゃないから、今のところは安全ってわけ。そう、今のところはね。ダブルは元レユニオンのリーダーの一人であり、サルカツ傭兵部隊のリーダーを務めている人物。それ以外の経歴については闇夜に生きるにて語られた通りであり、どういう経緯でロドスに加入、元い、出戻りすることになったかは7章で語られるため、今回の動画では割愛します。こんなあんたと肩を並べて戦うなんて本当に不思議な体験だわ。あんたがあの日に起きたことを思い出すまではうまくやっていけそうね。ダブルは範囲攻撃型の狙撃オペレーターで、スタンを中心に構成された性能となっています。スキルの内容はどれも敵として出現した時と同じく爆発物を使用するものとなっており、スキルには SP が溜まっている際攻撃のたびに自身の攻撃範囲内に近くに敵が進んでくると爆発、周囲に物理ダメージとスタンをばらまく地雷を設置します。そしてスキル3はダブルが敵だった頃に使用してきたオペレーターに爆発物をつけ、3秒後に爆発させ、物理ダメージを与えるという行動を敵に行います。爆発物は複数個ばらまかれる上に、爆発物がつけられた周囲の敵も爆発に巻き込まれるため、混戦状態であればあるほど巻き添えを食らう敵は増え、総ダメージ量が上昇します。そのためスキルには、そもそも敵をこちらに近づけさせないことに、趣を置いたスキルとなっている一方で、スキル3は混戦であればあるほど、総ダメージが上昇するので、シーンによってスキルを使い分けることができるのが、ダブルの一つの特徴となっています。極端な性能を持つオペレーターというわけではありませんが、範囲狙撃としては優秀な性能ですし、今後いつ復刻するかもわからないので、ぜひとも入手しておくことをお勧めします。レイジアン工業にて生まれ、偉大なるメイヤー様の手により進化を遂げました。膨張する熱い心、サーマル EX 助立ちいたします。限定スカウトでは入手することはできませんが、後ほど紹介するログインイベントや公開求人で入手できるオペレーター、サーマル EX もこちらで紹介しておきます。サーマル EX はランセット2やキャッスル3と同じ星1オペレーターで、配置枠にとらわれない特殊オペレーターです。会話からもわかるように非常に暑苦しい性格のロボットで、とにかくところ構わず爆発しようとします。性能もその性格に応じたものとなっており、配置後攻撃することはできず、3秒後に爆発をし、周囲の敵に物理ダメージを与え、脆弱を付与。その後、強制撤退します。つまり、キアーベがいない限りは200秒に1回爆発だけするという、尖りに尖った性能となっています。率先して使うようなオペレーターではありませんが、化ける時には化ける、そんなオペレーターではあります。以上が7章実装と同時期に実装される可能性があるオペレーターとなります。続いて今回の限定スカウトから実装されるであろう天井システムについて紹介。今回の限定スカウトから1回スカウトを回すたびに1つのスカウトデータ契約書を入手することができます。スカウトデータ契約書は限定スカウト期間中であれば一定枚数集めることでオペレーターと交換することが可能で、エリジウムであれば75枚消費することで、ウィーディとダブルであれば300枚消費することで交換できます。つまり端的に言えばこのスカウトデータ契約書は天井システムのアイテムであり、期間中に限定スカウトを300連すればどれだけ運が悪くてもダブルを入手することができるというわけです。そして、このスカウトデータ契約書は、限定スカウトの開催期間終了後は、スカウトパラメータモデルに自動で1対6の割合で変換されます。つまり、限定スカウトを30連しているのであれば、入手できるスカウトパラメータモデルは180枚となります。スカウトパラメータモデルは今後実装される交換書にて、素材と交換することができるため、限定スカウトはそういう意味では非常にお得なスカウトとなっています。なお、変換されたスカウトパラメータモデルの使用期間はありませんが、スカウトパラメータモデルからスカウトデータ契約書に再変換するということはできません。
なので、例えばダブルのスカウトで180回引いたからといって、次の限定スカウトでは120回で天井になるということがありませんのでご注意を。限定スカウトはあくまでも全てが独立したスカウトとなっているので、他のスカウトと引いた回数などが共有されるということは一切ありません。つまり、1回引いたのであれば、星6が出るまで引かなければ損をするというのが、限定スカウトの特徴となっています。なお、大陸版と同じ流れなのであれば、限定スカウト無料10連が1枚、毎日無料スカウト1回が合計で14日開催されるので、合計で24回は無料で限定スカウトを回すことが可能です。ただし注意点として、限定スカウト無料10連は今回の限定スカウトにしか使うことはできず、毎日1回無料スカウトは貯めておいて最終日に14回回すといったこともできないので注意が必要です。続いて、同時期に開催される可能性があるイベントを紹介。7章実装もとい1周年記念では大陸版が2部構成となっており、前半は7章の実装とログインイベ、後半は周回イベと箱ドロップイベとなっていました。ログインイベは文字通り、ログインすることでアイテムなどが入手できるイベントで、いつものログインイベよりも豪華な内容となっていました。ログインイベ最終日に入手できるアーミヤの専用コーデのイラストは画面の通り。続いて、ウィーグルの専用コーデが入手できるイベントについて紹介。こちらのイベントは過去に行われた理性を消費する公開求人を一定回数行う、純金を一定数を作成するなどの任務達成型のイベントとなっています。どの任務も毎日プレイしていれば達成できるものばかりとなっているので、間に合わなかったということはまずないでしょう。イベントにて入手できるウィーグルの専用コーデのイラストは画面の通り。続いて箱ドロップイベについて紹介。イベントの内容自体は6章実装時に実施された箱ドロップイベと同じく殲滅作戦以外のステージにて一定確率で物資補給箱や司教理性回復剤がドロップするというイベントなのですが、物資補給箱から排出される素材が非常に美味しくなっています。人によってはこの期間中がアークナイツのイベント中で最も石割りをすべき期間という人もいるくらいで、実際非常に美味しいイベントとなっています。課金が許されるのであれば、ぜひともガンガン石を割っていくことをお勧めします。以上が1周年で開催されると予想されるイベントとなります。続いて、同時期に販売されると予想されるコーデを紹介。今回販売されると予想されるコーデは、新シリーズ、ブラッドライン・オブ・コンバットで、サリア、ラップランド、イグゼキュター、アンジェリーナ、ミッドナイト、グレイスロートの6人の衣装が用意されています。それでは順番に紹介をしていきます。
以上が今回実装される可能性のある専用コーデとなります。この他にも記念パック販売やサベージの配布、課金初回ボーナスリセットなど、様々なイベントや配布などがありましたが、さすがに一つずつ紹介となると、動画の時間がとんでもないことになるので、割愛させていただきます。以上が、メインストーリー7章及び1周年記念での実施が予想されるイベントなどとなります。ただ、最近のグローバル版は、大陸版と大きく違う実装内容になりつつあるため、いわゆるサプライズというような形で今回紹介した内容以外のことが実装される可能性も大いにあります。なので今回の動画はあくまでも参考程度に受け止めていただけると幸いです。以上で今回の動画を終わります。ご視聴ありがとうございました。